ど激辛ジョニーです。今日もみんなの足に火をつけちゃうぞ。やってきました。はい、今回なんですけども、今コンビニで結構販売されているライライ亭の旨辛麺、はい、コンビニでも結構販売されてて最近よく目にするなと思ってて、今日はその店舗にお邪魔します。これライライ亭というお店なんですけども、これライライ亭食事店になります。全国にもライライ亭ライライ亭といっぱいありますけれども、はい、これ後ろを見るとね、あっさりスープにコクある背脂、うまいかどうかはあなたが決めるというこの文字がありますけれども、コンビニで販売されているだけあって結構人気な、メニューみたいです。で今日はですね、ここのマックスエンドっていう、カップラーメンが販売されてるんですけど、その、店舗の、直接食べに来ました。カップラーメンを食べるのも、店舗で食べるのも初めてなんで、どんなライライ亭のうま辛麺か、今日は堪能していきたいと思います。それでは行きましょう、レッツゴー。はい、今日はこのうま辛麺、太麺ですね。1辛から4辛は、無料調節かと、マックスはプラス100円と。ほらこれお手柄価格ですよ。うま辛麺の一番辛いのってこれ何でしたっけ。何でしたっけ。エンド、あ、これマックスエンドで。じゃあこのマックスエンドで、マックスエンドでめちゃくちゃ辛いですね、はい、よろしくお願いします。はい、いっちゃおう。このマックスエンドですね、はい、注意書き、めちゃくちゃ辛いです。僕は食べれません。次の日がデート、重要会議の方絶対にやめた方がいいです。体調不良と責任取れません。目に入ると危険です。すすまん、これめちゃくちゃこういろんな書いてありますけども、相当やばいですか。おお、来ました、マックスエンド。マックスエンド、おお。いただきます。さあ、うま辛麺マックセンさん、お手並み拝見ですよと。ちょっとスープがもうね、ちょっと怪しいとろみがありますけれども、うまそうだな、これ真っ赤です。うん、うまいね。これ入ってる具材はこうもやし、メンマ、青唐辛子、卵、唐辛子、これネギかな、豚肉かな、これお肉が入ってますね。スープがとろみがある分、この太い麺にしっかりこのスープが、辛い麺が絡みつけますね。半熟卵、うまそう。これうん、喉に突き刺さるような鋭い辛みですね。はい、もうとろけてます、半熟卵は。うん、細かい糸唐辛子と赤唐辛子と青唐辛子もこの細かくこう具材の中に入ってます。非常に辛い、一口一口が辛い、うん、チャーシュー入ってます、うん、体の内側から温まります、うん、
さあ、たどり着いた境地、残すところはスープのみ。飲み干して、その激辛バトルにケリをつけたいと思った。麺ともに完食しましたが、残りはこの問題のバカでけえ青唐辛子です。顔ぐらい入れてもらいますけど、よし、行くぞ、できます。この青唐辛子は多分中の種抜いてんのかな、あんま辛くないですけど。完食しましたー、ごちそうさまでした。ライダイ亭のうま辛麺マックスエンド食べ終わったんですけども、非常にちょっと舐めてました。ちょっと想像よりちょっと辛かったですけども、喉を突き刺すような辛みがありましたけども、あんなでけえ唐辛子は初めて食べましたけども、まさにインスタ映えしそうな、一品でございます。それでは辛さレベルの発表していきましょう。ライライ系のうま辛麺マックスエンド辛さレベル、じゃららららじゃじゃん、辛さレベル7です。おめでとうございます。7です。中学にもありましたけれども、あんまりこのスープまでこの飲み干すと翌日バックファイヤーは避けられないかなと思いますのでね。麺だけ、それではまあお腹に食うようなことはまあ何かかな、あんまり激辛慣れてない方だと結構お腹に食うかなと思いますけども、まあ具沢山で、もやしシャキシャキ、メンマコリコリ、肉も、ジューシーで、非常に美味しく食べました。カップ麺の方も食べたいかなと思いますけども、店舗で食べる方が一番美味しいと思うんで、激辛好きの方はぜひ挑戦してみてはいかがでしょうか。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ツイッターフォローも更新してますんで、フォローお願いします。おー、正解だ。最後にあんな青唐辛子をね、これでもかと麺までこうすすっちゃう僕はね、もしかしたらこれはド M なのかもしれない。